はい、皆さんこんにちは。今回は読む書くための英文法基礎講座第1回ということで、英文を形作る基本、品詞と文の成分について学んでいきましょう。この講座は中学校3年間から高校1年生の1学期までに習う英文法の基礎知識を、体系的に学んでもらおうという講座です。この講座を受けてもらえばですね、1コマで英語の世界の全体像がわかり、単語さえ分かれば簡単な文の読み書きができるという状態になります。10個まで中2までの学習が終わり、15個まで完成するという画期的な講座です。文法問題を解くための文法ではなくて、英文を読んだり書いたりするのに役立ててもらうための文法として皆さんにお伝えしていければなと思います。対象は主に、中学生から高校生までを想定していますが、実際の学年には関係なく受講できます。一応レベル的には公立中学校の3年生、英語の得意な1、2年生、そして英語の苦手な高校1年生あたりが最適かなと思います。授業ではこのスライドの大事なところをちょっと消したやつをプリントとして配りますので、レクチャーを聞きながら穴埋めをしつつ、積極的にメモを取りながら授業を受けてください。印刷したのはね、楽させるために印刷しているわけではありませんのでね、板書に追われることがなくなる分メモを取れるようにという意図で印刷していますので、そこのところは誤解しないようにお願いします。授業後にオンラインでテストもしますので、しっかり集中して授業を受けてください。では始めましょう。さて、皆さんはもう日本語がある程度理解できていると思います。もしできねえよという話だったら、うちのやってる速読解力新国語スララ国語の、受講をぜひしてほしいところなんですけど、すでに理解している日本語と英語の違いが何なのかっていうのが最初にイメージできれば、これから先の英語学習はちょっと楽になると思いませんか？というわけで、まずは、30秒時間を取りますので、日本語と英語の違いについて考えてみてください。何でもいいです。思いつくものをどんどん、書いていってください。じゃあ30秒時間見ます。はい、どうですか皆さん。思いついた人、手を挙げて発表してください。はい、じゃあまずは A さんどうですか？そうですね。文字が違う。日本語は、漢字もありますけど、メインはかな文字ですよね。じゃあ英語はどうかというと、はい、B 君どうですか？そう、アルファベットですね。文字が違うなら、発音も当然違ってきますよねということで、日本語は、この子音と母音、これが1個ずつセットになっていて、1個の文字に対してこの子音と母音のペアで発音の仕方が一つに決まっています。例えばこのかだったら、子音のくっていう音と、母音のあっていう音のペアで、この文字はかっていう風に発音しますよと決まってるわけです。じゃあ英語はどうなのかというと、これが一文字ずつ、この一文字に対して一音で分かれてるんですね。だからこの、K という文字は子音のくだけだし、A という文字は母音のあだけです。でしかも、この発音っていうのが、他の文字との組み合わせとか並び方で変わってきます。例えば、この2つの単語、同じ A ですけど、これ発音は違います。この、作るっていう意味のこの単語は make、この A って発音しますし、このお風呂っていう意味の単語 bath、これの A の部分は、あっていう風に発音します。あと、絵の間の音ですね。ただ、組み合わせで発音が変わるとは言っても、一応ルールがあって、そのルールをフォニックスって言うんですけど、これを理解しておくと単語の綴りを覚えるのにかなり役に立つかなと思います。ただこの講座ではやりません。興味がある方は、ボキャビルの鬼という講座を別途、
設定してますんで、そっちの方をちょっと受講してみてください。はい。じゃあ少し話はそれましたが、次に行きましょう。じゃあ他に何が違うか。これはちょっと難しいかもわかりません。もう一個の大きな違いは文法です。文の仕組みが違う。日本語では何々が、主語ですね。と何々をの部分。この順番を変えても意味が変わりません。例えば、この犬が太郎を噛んだ。こんな感じですね。この犬がと太郎をの順番を変えても意味は変わりません。じゃあ、英語ではどうなるか。A dog bit Taro。犬が太郎を噛んだ。同じ意味ですね。この A dog と太郎の位置を入れ替えてみると、Taro bit a dog。こうなると、意味が変わっちゃいます。日本語の場合は、このおとかがとかっていう、標識がついてるんで、この順番どう入れ替えても意味は変わらないんですけど、英語の場合はそういう標識がないので、これ語順が全てなんですね。なんで、ここ順番入れ替えちゃうと意味が変わってしまう。だからこの太郎ベタドッグっていうのは、太郎が犬を噛んだという意味になってしまう。ちなみにこのこれ AI に書かせたんですけど、これなかなか太郎が犬を噛んでる図が出てこなくてですね、30回ぐらいやりました。多分 AI もこの状況を理解できなかったんだと思います。それぐらい順番を変えるだけで意味が変わってしまうと。で、結局何が言いたいかっていうと、英語というのは語順で文の意味が決まると。これが、日本語との、一つ大きな違いかなと思います。じゃあその順番で、どうやって意味が決まっていくか、文ができていくか、見ていきましょう。文の中にはこんな感じで入れ物があってですね、それぞれの入れ物が果たす役割が順番で決まっています。まず1個目が誰が何が、2個目がどうする、3個目が何をっていうふうにですね、どの位置にある言葉がどんな役割を果たすかっていうのが決まってるんですね。で、この言葉の役割、言葉の入れ物には名前がついています。誰が何がには主語、どうするには述語、何をには目的語っていう名前がついています。で、この入れ物とこの役割のことを文の成分とか文の要素とかっていうふうに言います。で、この入れ物の中には実際にはいろんな言葉が入ってくるんですけど、何でも入っていいわけではなくて、入っていい言葉の性質とか種類が決まってます。例えばこの主語の入れ物には人や物の名前を表す言葉が入ります。述語には動作とか心の働き。この心の働きっていうのは思うとか感じるとかですね。そういう言葉がこの述語のところには来ます。目的語には主語と同じで、人や物の名前を表す言葉が来ます。で、この言葉の種類、これにも、名前がついていて、こんな感じですね。人の名前、物の名前には名詞、動作、心の働きには動詞。こんな風に名前がついてて、この名前のことを品詞と呼びます。で、じゃあ結局、英語の文ってどうやってできているのかっていうと、どこにどんな言葉が入るのかっていうのが、あらかじめ全部決まってて、そこに単語を当てはめていくだけで、英語の文っていうのはできてしまうんですね。どうですかこれ、日本語よりちょっと簡単だと思いませんか？単語を、決まったところにただポンポンポンと入れていくだけ。実は今日これが一番伝えたいことなんです。英語はルールさえ分かれば簡単ってことですね。じゃあ次、文の成分について少し詳しく説明していきます。